昨日の斉藤元彦はひどかったです。てか独裁者であるということを高らかに宣言したと言うべきかと思います。知らない、読んでないと言ってる段階でおかしいのよ。で、これがね、俺はね、ヤクザ以下や言うてるんです。ヤクザね、暴対法知ってますよ。兵庫県の職員は、斉藤元彦を認めることによって、集団的または常習的に暴力行為を重ねているわけですから、兵庫県暴力なんですよ。公益通報者保護法。者を保護する法律が、通報者探索行為を OK にしてると思うんけ、お前の頭では。手前味噌ですけど、なんかね、神戸新聞がこの間からね、分断言うてるけど、分断されとるやん、もともと。って思ってまうのよ。神戸見てると。それは、その阪急と阪神の分断というだけではなくて、そもそも、土着感が希薄なんじゃないんですかということですよ。いや、例えばね、大阪維新の研究でよく言われることは、大阪維新に投票してる人は誰か言ったら、大阪の人じゃないんですよ。それこそ、淀川から北に住んである人たちなんです。よそから来はった人です。だから森の宮とか玉造とかあの辺りの人が大阪維新に投票してるからあんま投票してはらへんね。上町台地に住んではる人らが、ね、夕日が丘で大阪湾に沈む綺麗な夕日を見てる人らが、維新に投票してるか言うたら、大阪、いわゆるね、ほんまに大阪で生活したことがある人だったらわかると思うけども、中津から大阪を時計としたら、1時から5時までの間の人らは、あんま投票してはらへんね。ほいでまた9時から6時までの間の人もあんま投票してはらへんね。投票してはんのは、10時から12時にかけてと、12時の上の人が投票してはるんです。それと一緒で、神戸新聞がずっと分断が言うてるけども、そういうね、構造的な分断というのが元彦以前にあるんではないでしょうかというのが僕の投げかけなんです。で、そのことを僕はここで書いたつもりなんです。そのことを書いたつもりなんです。それはマルクスがフランスを分析した時と同じなんじゃないんですかということを言いたいわけです、俺は。で、それは五国だから、兵庫スラビア的なね、田島と摂津は全然違うとか、そういう分断じゃないね。もっと根深い分断。もっと狭いとこでものすごい分断されてる気がするのよ。もともと分断があった。で、分断された上で独裁者を歓迎するセグメントっていうのは、歴史的に見てそれこそギリシャ・ローマの昔から今日の兵庫県に至るまで、独裁を歓迎する人々っていうのは同じ人々なんですよ。それは愚かな人々ではないんです。これが重要です。教養がない人、学がない人が独裁を歓迎するんじゃないんです。もともと政治に用事がない人が独裁を歓迎するんです。政治に用事がない人、阪急乗って大阪に仕事しに行ってる世帯主の下で生活している阪急沿線の中流より上の会社員層です。政治に用事ないね。一生懸命自分で会社経営してる、自分でなんか町工場やってる、あるいは米作ってはる、魚取ってはる。そういう人らは政治に用事ありますよ。それは困ってる困ってないでもないの。本質的に自分の生活と政治に連続性を見出せない人々、かつ自分の政治的インタレストを同じ階級として構成できない人々が独裁を歓迎する。もともと自分が政治によって影響されないから、自分は政治に何も期待していないし、政治が何か自分にやってくれると思ってないから独裁を歓迎するんです。マルクスの言葉を借りれば分割農地農民家族、またその隣に分割農地農民家族っていう状態が独裁を生むんです。で、それはね、細かく言っていったら、お前上下水道使ってるやないかと、社会保険使ってるやないかっていう話で、それ政治の産物やないかと。お前がチロルチョコレートを買うたら昔みたいに10円で買われへんでもそれも政治の産物やないかって。それは言うたらそうやねんけども、そんなんどうでもええねん、その人にとって。だからむしろ、なんかね、貧乏な人が独裁を歓迎するとか、社会的に恵まれてない人が独裁を歓迎してどうのこうの、いや、そんなことない。社会を松茸梅の3階層にあると、竹の人々が独裁を歓迎するんですよ。政治に興味がない。
興味がないというか、政治が自分の生活に影響を与えるとはつゆとも思ってない人々。だから政治をエンターテインメントにできるんですよ。アクチュアルに政治で人生左右される人は、政治をエンターテインメントなんかできないですよ。いや、だからヒロミとかもうその象徴ですよね。で、ヒロミの生活なんて、知事が共産党であろうが、幸福の科学であろうが変わらへん。だから、知事をルックスとか、どうのこうのだけで判断できてしまうわけですよ。だって、ヒロミの生活なんか多分ヒロミあれやろ向こう班と離婚しとんやろなんか自分の SNS で離婚して、ほんで何で生活してるのか知らんけど、柳瀬に乗ってるメルセデスの車検に出したら、台車で E クラスが来たよって喜んどったんや。まあ、同じ E クラスと E クラス乗り換えとるだけやけど。じゃあ何で飯食うてるか知らんけど、知らんで、ただあんなに毎日元彦のことやれてるってことは、仕事はしてへんねやろ。普通の仕事はね。あの生活しとったら、そんなもんお前知事が共産党になろうが、自民党になろうが、維新になろうが、幸福の科学になろうが関係あらへん。で、その松茸梅のね、中で言うたそのヒロミみたいな竹がね、独裁を歓迎するんですよ。だから松の位になってきたら今度は自分がアクシャルに世の中を動かしてるから政治の関わらざるを得ないじゃない。社会のピラミッド構造でね、松にいる人らっていうのは世の中を動かしてはんねんから。資産という形であれ、仕事という形であれね。それはもう政治とアクシュアルに結びつかざるを得ないでしょ。で、松茸梅の人たちっていうのは、それこそ組合に入ったりとか、いろんなことも含めて、自分の生活が政治と直結してるということをアクシュアルに感じてるわけですよ。だから松と梅は動かす方として政治とアクシュアルに関係してるし、梅は動かされる方として政治とアクシュアルにつながってるわけ。だからこの竹の層というのは政治が必要ないわけですよ。で、俺らみたいな梅は政治にアクシュアルに人生を左右されてしまうから興味を持たざるを得ないわけ。俺らみたいな梅はね。政治がこうなったらこうなるっていうのを見てるから。で、行政ちゃんとしてもらわへんかったら生活苦しなの分かってるからね。それは梅やから、俺らは梅やから、政治はちゃんとしてもらわなあかんっていうことになるわけですよ。松の位はアクチュアルに自分が動かしてるということで興味あるしね。だ竹の部分が、この真ん中の部分こそが独裁を歓迎するんです。で、かつ、地域的つながりを持ってしまうというのが怖いんですよね。これね、小選挙区制ってうまいこと考えてるんですよ。小選挙区ってね、地域分断するからいいんですよ。ええんですけど、もうその話はええんですよ。衆議院の小選挙区ってもっと細かい方がいいんです。実は地域分断した方がいいんです。要はプチナショナリズムが生まれへん方がいいんですよ。で、竹の人々が政治に興味がなくてアクチュアルなものが政治に対する興味がないから面白かったらええっていう話になるわけですよ。で、その行き着く先は、面白い政治の行き着く先はもう2000年前からずっと一緒。面白い政治の行き着く先は独裁です。だって独裁って見てる分には面白いんだもん。自分がドイツ人、1920年代、30年代のドイツ人やと思ったらいいんですよ。自分がドイツ人で、ユダヤ人でも何でもなく、同性愛者でも何でもなく、親戚家族に障害者がいないっていう状態のドイツ人やと思ったらいいんです。ナチスおもろいと思うぞ。スッとするな。いう話だと思うよ。見てたらスッとするんや。面白かったらそれでええねんもん。かっこよかったらそれでええねんもん。何をするかとか何を言うかとか関係ないんです。ということですよ。だからね、なんかみんな感じは貧乏人とかね、人生に苦しい人は独裁をとか、そんなことないですよ。独裁を歓迎するのは、産業革命以降常にずっと一緒です。裕福な小作農と、裕福っていうのは普通の小作農、いわゆるヨーロッパの歴史でいう農土層とは違う自立した小作農と、給与所得者ですよ。いわゆる中流階級が独裁を常に希求するの。だって関係ないんだもん。で、それを防止するためにね、日本のアメリカの失敗とかを学びながら作った戦後の憲法っていうのは素晴らしくて、ほんまはね、全国区の参議院の比例っていうのはもっぺん残さなきゃいけない。参議院の比例がなぜああなるかっていうのはね、なんでか言うたらね、中間団体っていうのはだから必要なんですよ。中間団体の労働組合であるとか、
あるいはその、業界団体というのはなぜ必要かというとね、竹の中を階級化していくということで重要なんです。放り出されて自分だけになった竹は独裁しか求めなくなるんです。で、中間団体に組織されることによって、なるほど自分の人生というのは、自分の生活というのは利害関係の調整の上に成り立ってるんだってことを、だから業界団体とか労働組合は重要なんです。むき出しの生活と、むき出しの政治しかなかったら、独裁しか生まれへんからね。だってそこには社会がないからね。むき出しの生活とむき出しの政治しかない状態っていうのは、そこには社会的なものがないわけですから、それは、ね、面白かったらええって話になるかな。なんです。だからこの、上流階級、下流階級、中流階級っていうんであれば、こっちとこっちは独裁を求めないけど、ここが独裁を求めるんです。ということで、何しか昨日の斉藤元彦はひどかったです。てか、独裁者であるということを高らかに宣言したと言うべきかと思います。兵庫県の竹の人々に支えられた独裁者ということですね。ひどいです。いや、昨日いつもひどかったんですけど、もうね、冒頭の幹事社の毎日新聞の質問からひどかったですよ。あれは一体何なんだろうかなと思うぐらいひどかったですね。何でもないんでしょうけど、逆に言うと。社長が先週金曜に参議院のですね、質問主義書に対する政府答弁書の中で示された公益通報者保護法についてのお話なんですけれど、その中で産後通報への体制整備義務っていうのがはっきり明言されてですね、公益通報をした可能性がある人に対して通報したかを問う行為とか、その中身の確認などが捜査探索に当たり得るという、そうした探索行為が通報することを躊躇させてしまうという、改めて示しましたという、ここまでよく読んだと思うんですけれど、知事はこれまで元県民局長の文書について、誹謗中傷が高くて、公益通報に当たらないというふうに説明されてきましたけれども、今回の答弁書とか法の趣旨に照らしてですね、された側がそう判断すれば、その段階で公益通報に該当し得る情報提供をした可能性があるという人を探索してよいという理解でよいでしょうかという話です。消費者庁のご指摘いただいた立件については、私はちょっと詳細は承知しておりませんが、兵庫県における、ご指摘いただいた件を含めて、これまでの対応については、これまで述べさせていただいた通りですね。はい、文書の内容が、誹謗中傷性が高いというふうに判断しましたので、他方面に著しく不利益を及ぼす内容だというふうに考えましたので、対応をしてきたということですね。県の正当な利益などが不当に害される恐れ、それから真実相当性が不明確な場合に、作成者をどなたかということを特定して、さらなる事実関係の調査、確認を行うということ、そして文書内容が真実と信じる対応、相当な理由があるかどうかというのを確認するということは、法律上禁止されるというふうには考えております。消費者庁に取材するとですね、公益通報に当たる可能性がある場合、ある以上は、どんな場合でも消費者の、つまり通報者の特定には慎重であるべきだというふうにされているんですけれども、誹謗中傷性が高い文書、ある文書の中にも、その中に通報対象事実に関する記載っていうのが含まれるケースが当然あるかとは思うんですけれど、その本趣旨に照らしても、利用者の判断で、いきなり通報者の方の方は一切及ばないっていうふうにしてしまうことっていうのは適切なんでしょうか。今回の兵庫県における文書への対応については、先ほどもちょっと今日もしんどいんで、結論言いますけど、もうここで斉藤終わってるんですよ。ちゅうのがね、毎日新聞の人がね、消費者庁って言わんでもいいのに、政府答弁やのに消費者庁って言うてしもてるところのミスはしてるんだけど、毎日新聞の人ミスしてるんだけど、内閣総理大臣の答弁なんですよ。内閣総理大臣の答弁なの。それは公益通報者保護法というものの解釈の提示なわけです。でね、これ講談もちょっともう今日しんどいからやらへんけど、カンテレの鈴木さんが昨日記者会見で、レク受けてますよねって言われて、受けてないって言うたんですよ。ありえないですよ。だってこの人公益通報者保護法違反の疑いで、全会一致で不信任突きつけられたんでしょ。
ってことは、彼の政治、兵庫県庁の中の権力ヒエラルキーのトップである斉藤元彦の最大の弱点は、公益通報者保護法なわけじゃないですか。ですよね。なんか、飲食店やってたら一番重要な法律は食品衛生法みたいな話と一緒ですよ。保健所の許可はもらわなあかんっていうやつと一緒ですよ。この人にとってのバイタルな問題っていうのは公益通報者保護法なわけですよね。公益通報者保護法に関する政府答弁を組織として知事にレクしてないんやったら、それもう組織として終わってるよ。カンテレの杉さんが意味軸も言ったように、危機管理できてないよ。なんであんた失職したのって話ですよ。公益通報者保護法違反を問われたからでしょ。で、その公益通報者保護法違反に関する、これは違反ですかどうかですかということをね、ってことなわけ。で、まずね、知らない、読んでないと言ってる段階でおかしいのよ。で、これがね、俺はね、ヤクザ以下や言うてるんです。ヤクザね、暴逮法知ってますよ。で、ヤクザね、口が裂けても暴逮法なんか知らんって言わないです。暴逮法知らないヤクザってありえないです。で、ヤクザ法律知ってます。さらに言うと、自分が破ろうと思ってる法律をヤクザはよく知ってます。で、知ってると言います。少なくとも。そしてヤクザは、自分の行為がどうやって合法であるかというロジックをちゃんと詰めてきます。とすると、元彦のやってることヤクザ以下なんです。内閣総理大臣高市早苗の名義で出された法解釈を知らん。興味ない。それ以上の反社改正ってどっかにある？これ、暴対法の条文なんですけど、これ暴対法の条文読むと面白いですよ。暴対法って暴力団対策は暴力団員による不当な行為の防止に関する法律っていうのが、これ暴対法の正式名称なんですけど、冒頭にね、何のためのが目的かってことが書いてあるわけです、この法律は。何を対策するかっていうのを暴対法の2条に書いてあるんですよ。この法律によって次の覚悟における用語の意義はそれぞれ当該覚悟に定めるところにある。暴力的不法行為、別表に挙げる罪のうち国家公安委員会規則で定めるものにあたる違法な行為を言う。2、暴力団、どういう言葉か。その団体の構成員が集団的にまたは常習的に暴力的不法行為を行うことを助長する恐れが団体をという。兵庫県暴力団ですよ。その団体の構成員が集団的または常習的に暴力的不法行為を行うことを助長する恐れがある団体を言うって。兵庫県の職員は斉藤元彦を認めることによって集団的または常習的に暴力行為を重ねているわけですから、兵庫県暴力団ですよ。まあ、兵庫といえば山口組ですが、山口組の方が法律守ってます。いや、アホはヤクザできひんのんで、ヤクザそれなりに賢いんでみんな。てか普通の人よりみんなヤクザ賢いんで。ローマからの格言、法の淵はこれを許さずってこと知ってますからね、ヤクザは。いや、なんか誰か今ここに暴力を振るわないオウムとか言うとるけど、暴力振るってるじゃないですか。近代的法治主義の基本の原則はローマの昔にできた格言なんですが、法の淵はこれを許さずって格言なんです。繰り返します。法の淵はこれを許さず。法の淵っていうのは知らないってことね。法を知らないということは言い訳にならないってことです。飲酒運転が違法行為だということを知らない人が飲酒運転したら許されるかって話です。おい、知らんかったな。飲酒検問で捕まって、いや、知らんかったな。初めて聞いた。飲酒運転って違法なん？俺知らんかったわ。そんな法律あんの？うわ、知らんかったわ。俺知らんから、マジでそんな法律あんの知らんよ。それ言い訳として成立する？すっごいわかりやすい話やったらね、例えばね、こういうことですよ。今年の4月からね、自転車もう青切符切られるようになりました。去年の4月に工事現場で頭を打って、ずーっと気失ってて、1年間寝てはった人が、昨日起きて自転車乗って、青切符切られて、俺1年間植物状態で全然そんな法律変わったん知らんかってんけど、知らんから大丈夫でしょ？言い訳聞く？それかわいそうやな。
そら知らんかったんか。そらかわいそうな事情やな。せやけど、あかんわ。いや、でも元彦の言うてる言い訳ってそれでしかないんですよ。いや、そういうことになるわな。3年前に日本に来て、3年ぶりに日本にやってきた外国人が、自転車走ってて、青切符切られたら、俺3年間日本におられへんかったら知らんよ、そんな法律って言うて、外国人許されんの。いや、元彦の言うてることはそれですよ。今回出た政府答弁というのは、法改正の前から、法定指針が法的根拠で通報者探索行為はダメだって書いてあるんです。法改正の前からある法定指針で、通報者探索行為は違法とされていましたっていう政府答弁なんです。法改正前から。で、法改正の趣旨は何なのって聞いたら、法定指針に書いてることを条文で明確化しただけって答えてんねん。元彦くんでも分かるように書きましたって言われてんねん。で、だから読めって、その赤旗の木田さんとか怒らはるわけですよ。読め言うて。で、読んでこいと来週まで読んでこいって言うわけですよ。来週まで読んでこいって言うたら、何名前、で、元彦の支持者ってこんなこと言うわけ。たった7ページぐらいから読んでこいって言われたら、元彦の支持者はこんなこと言うわけですよ。もう田舎の気違いって怖いなと思うんですけど、赤旗木田が知事に対し、来週までに答弁書を読んでこい、高田が7ページほど偉そうに発言。それに対して知事は、私自身生身の人間ですから、どのように対応していくかは、適切に対応していくと。それはそうですって言うてるんですけど。かぼってるんですよ、アホはね。でもこの熊猫ってやつを見たらね、どんなこと言うてるか言うたら、昔ね、こんなこと言うてるんですよ。むしろ本当に日本が大事なら、高市さん以外の選択肢があることがおかしいと私は思っているって書いてるんですけど、その読め言われてる答弁書は高市早苗さんの答弁書です。高市早苗さんの公益通報者保護法に関する答弁を読まなくていいというロジックはどうやって成立するんですか？高市早苗さんが元彦君がやったことはダメよ言うてるんです。それどうするの？で、この人に俺思わず突っ込んだんです。赤旗の木田さんがね、斎藤に読めと言った答弁書は、あなたがここまで最大限に評価する高市早苗さん名義の答弁書です。高市さん以外の選択肢があることがおかしいんでしょ？だとしたら高市早苗さんの答弁書を読まない選択肢があることがおかしいってなるはずでしょって言うたら返答がこうでした。まさか菅野さんが絡んでくるとは私のような弱小アカウントに恐縮です。ですが大変申し訳ありませんが、あなたのご意見は必要ありませんし、私は斉藤知事のことが大好きなので、これからもずっと支持し続けます。宗教です。答えられないんです。誰も好きか嫌いかの話なんかしてないんです。で、多かれ少なかれさっきから YouTube で田舎のクソババアが俺に対して、菅野さんが間違ってることはどうたることは絡んでるけど、お前らみたいな程度の低い人間が俺と同じ言語で議論できると思うこと自体がお前らの人生間違えてんねん。お前ら言うてんのは好きか嫌いかの判断を先にした後、好きな人やからやってることは間違ってないという、和で役者なことしか言うてないの。お前らの脳みそはバフンウニです。今回出た政府の答弁書というのは内閣総理大臣で見た日本政府の、我が国の政府の統一見解であって、消費者庁の見解とかじゃなくて、内閣総理大臣の名目で法律はこう解釈すべしって言うてるんです。で、誰がどう読んでも通報者探索行為は NG なんです。通報者探索行為を OK とする公益通報者保護法なんていうものは語義矛盾なんです。公益通報者保護法が通報者探索行為を場合によっては OK って言うはずないやろ。もしそういう法律やったら、公益通報者保護法って名前になってるはずないやろ。考えたらわかるやろ。公益通報者保護法です。者を保護する法律が通報者探索行為 OK って言うてるはずないやろ。そんなもん高市さんについてくる前からわかるわ。アホの子でもわかるわ。考えたら。ピザ10回言うぐらい、公益通報者保護法って10回言え。公益通報者保護法。者を保護する法律が通報者探索行為を OK にしてると思うんけ、お前の頭では。者を保護する法律です。公益通報を保護する法律ではないです。公益通報者保護法です。この法律で保護されてるのは誰ですか？人間です。
公益通報保護法じゃないの。公益通報者保護法なの。者を守るための法律なんです。者、者。忍者の者。お前らみたいな弱者の者。アルテイシアのお兄ちゃんは者。者を保護すんの。者を保護する法律が通報者探索行為を許してるはずないでしょ。でね、元彦のロジックの最大のウィークポイント。毎日新聞の質問で最大のウィークポイントを彼は露呈したんです。もっぺん聞いていただきましょう。ぜひチャンネル登録といいねボタンを押してください。